ねえねえ、次の企画さ、バディものやりたい。いいねいいね。V さんたちに組んでもらって戦うとかどう？いい。それならさ、私たちの好きな作品みたいに使い魔とマスターがコンビを組んで戦ってもらいたいな。お、V の頂上決戦やっちゃう？それ何？このゲームをやりたまえ。うっす。オッケー。把握した。使い魔とマスターがバディを組んで、他のチームと戦うのね。それを V さんでやるのか。面白そう。だよね、いいよね。何がいいかな。ロゴとかも似せてさ、ファイトってどうよ。かっこよくない？良い。ちょっと待った。七五法務部です。この企画、気をつけないと法律違反になっちゃうかもしれませんよ。それでは簡単に解説していきましょう。ジャコニャ君、何から考えていきますか？はい。まず、ロゴにしましょう。ロゴはいわゆる文字デザインとして著作権法等の配慮が必要だと思います。そうですね。裁判所の考え方としては、デザイン文字の著作物性は限定的に考えられていますが、今回はそもそもリスペクトしているゲームのロゴは商標登録されているということもありますし、私の意見としては全く似ていない別のものにする方がいいと思います。では、ジャコニャ君、キャラクターやストーリーはどうですか？キャラクターやストーリーも著作権法等の観点から検討が必要だと思います。ただ、キャラクターには基本的に著作権は認められませんし、ストーリーも表現ではないアイデアやコンセプトそのものや抽象的な類似性は保護されないので、本来の作品に依拠せずに内容をガラッと変えてしまえば問題はないのではないでしょうか。一応、いわゆるパロディと本案件侵害の関係も簡単に説明しておきます。著作者が有する権利の一つである本案件の侵害に当たるか否かは、簡単に言うと、本案物が他の創作物に依拠したものと言えるかという点と、他人の著作物における表現形式上の本質的な特徴を直接監督することができるかどうかによって判断されることになります。そうですね。私の意見としては、キャラクター自体に著作権が認められないとしても、少しでも問題が生じることがないように、デザインや設定も含めて全く違うものにした方がいいと思います。ところで、表現形式上の本質的な特徴を直接監督できるかというのは難しいですよね、ジャコニャ君。それは具体的にはどのように考えるのですか？これはいずれか一方の作品に接した時に、ストーリーの具体的部分や絵、音楽等を通じて、他の作品の本質的な内容が同じだと考えられるかどうかだと思います。重要なのは、これは抽象化した時に、ストーリー等が一緒っぽいだと認められないということです。なるほど。ストーリーについては、今説明していただいた本案件もそうですし、その他著作権法との関係でも、ストーリー全体の構成や展開、個別のキャラクター、エピソード等の類似点を検討することになりますよね。この判断は非常に難しい部分なので、私の意見としては、別の作品にそもそも依拠している、あるいは類似していると言えない程度に、全く別のものにする方がいいかと思います。でも長にゃ、問題ない範囲であれば、もう少し似せたところを攻めていいんじゃないですか？そうですね、ジャコニャ君。そこは非常に難しい問題です。確かにギリギリを攻めても良いのではという意見もあると思いますし、依拠性や類似性に関する裁判所の実際の判断は非常に難しいと思います。ただ、どうしても同じものをやりたいのであれば、許諾を得るという筋もあるでしょうし、私たちが著作権侵害等を基礎づける依拠性や類似性がないと考えていたとしても、法的な評価といわゆる社会的な評価は異なることがあります。そのため、問題を避ける観点からは、できるのであれば、法的な評価よりももっと手前の部分で、できる限り配慮して行う方がいいのではないでしょうか。その方が良い作品が生まれるかと思います。そうですね。では、元々の作品をリスペクトとしつつも、問題が生じることがないように、セリフやストーリーには依拠せず自作し、BGM はフリー音楽教材等から、イラストも独自で作成して、
二次的著作物とならないように配慮して別のものを作ってもらうようにしてもらいましょう。その方がいいと思います。それでは、お邪魔しました。良い作品ができることを願っています。なるほどね。解説ありがとう。同じにした場合だけじゃなく、少し変えただけの時も問題になることもあるんだね。難しいなぁ。わかったわ。そうすると、スカイマとマスターがチームになって他のチームと戦うっていう抽象的な部分以外の内容はそもそも大きく変えた方がいいわね。問題になってしまうことがないように、ロゴやキャラクターのデザインはもちろん、ストーリー展開なども全く違ったものにするように配慮するといいんだね。それならチームごとに異なる目的があったり、バディ間の濃密なストーリーを掘り下げた方がいいんじゃないかな。そうね。キャラクターは全く違うから、個別のエピソードは全く違うものになるわね。これは考えるのが楽しみだわ。バディ同士もいろいろな関係にしたいところね。というわけで、ディスコルディア、ついに完成しました。イエーイ。イエーイ。さあ、鑑賞会始まるよー。ディスコルディア、それは不破の女神の名にして黄金のリンゴをかけた争い。数十年に一度なるその実は手に入れた者に英知をもたらすという。魔術師は使いまたるゴーレムを従え、その戦いに運命をかける。すなわち天をも切り裂くパニッシャー、無慈悲なるアルテミス、貫けぬ者なきロンギヌス、魂狂うダッチマン、闇よりの死ストーカー、魔の瞳アブラメリン、狂える野人フンバワ、公平なるライブラ、そして空より来たるオールドワン。英知の身を手にするのは誰だ。ディスコルディアンフォービドゥンフルート、2021年9月3日開戦。時代を駆け抜けて伝説はよみがえる。震わせた心は終わりない愛の定め。たとえ悲しみ心満たしてもあの日の約束だけは忘れてないから。熱く燃えるビートは胸で刻んで、空に輝く金のディスコディア、永遠に探し続ける愛の行方。時を飛び越え今日も光に向かう。
ちょっと勉強不足すぎやしませんか？いや、だって一般人だし。はあ、ここがいくら高等な血族ばかりを集めた場所であっても、一般人には何も伝わってないだなんて、とても滑稽ですね。なんだって？いえ、何も。それより、そろそろここを離れましょう。新手に見つかる前に。さ、全然わかんねえんだけど、俺、お前と契約したのか？残念ながら、そのようです。残念ね。無知で悪かったな。何をどうあがいても、私とあなたはゴーレムとマスターです。この事実に変わりはありません。今から知ってください。はい。勉強します。のんきなことを言っている暇はありません。実践の中で伝えていきますから、ちゃんと覚えてください、マスター。今のは？どうやら見つかってしまったようです。マスター、覚悟を。やるしかねえんだろ。わかったよ。でも、死ぬなよ。それは、マスター次第です。もう分かっていくぞ、天木。こんなに適性が高いのに、どうして何も知らないんでしょうか。何か、隠されてる？何やってんだ。俺死ぬじゃん。早く来いよ。ジャコニア君、彼らの刺激するオートマタの数が多すぎます。このままではいずれ敗戦するでしょう。君の神器を展開して一掃してください。できないよ。この前も失敗したのに。できるわけありませんよ。そんな一桁の計算にも詰まるおバカさんには。早く帰って研究がしたいな。僕の可愛いお人形さんたち、早く殺しちゃって。油断するな。マスターの方はただものじゃない。はーい。長野、近隣を使って私に命令して。そしたら私にもきっとできるから。必要ありません。君ならできます。私は、もう一度言います。近隣は必要ありません。私は君ができるということを知っています。これは命令ではありません。つまり、私は、君を信頼して、お願いしているのです。ジャコニャ君。長野が私を信頼？我が名は邪神ジャコニャ。開け、天秤の間。我らが行く道を手足たまえ。
堂々部クシド。ああ、僕のオートマタが。ちびっこくても神は神か。一旦引くぞ。一桁の計算もできないちびくそのくせに。お前もチビだろうが。私にもできた。よくできました。ジャコニャ君。まあ、長野にお願いされたからかな。そうですね。私のお願いを聞いてくれたお礼に、今日の夕飯は君のリクエストを聞きましょうか。何がいいですか？やった！綿菓子をヨーグルトの上に乗せてシロップを垂らしたい。私は遠慮しましょうかね。おいおい、何泣いてんだよ、みちる。泣くなって。今度はどうしたんだ？転んだのか？アイス落っことした？それとも、いじめられたのか？俺がどうにかしてやるから。ほら、涙拭けって。大丈夫だよ、屋敷の外だって。そんなに怖いことはないさ。俺がお前のこと、守ってやるよ。主、時間です。ああ、わかった。長野、上着を。はい。ウツボ神社から連絡は？帝国通りに、と。ならいい。君の剣はしまっておけ。かりそめの名とはいえ、竜を撃つ者には違いない。御意。おー、来たな、みちる。と、長野か。本殿で会うのは久しぶりだな。みそぎは？済んだ。ならば始める。おいおい、せっかちだな。なんかないのか？何か、とは？いや、ほら、なんというか。手順に疑問が？それとも、今さらおじけづいたとでも？それはない。それはないが、なあ、みちる。なんだ？俺がいなくなっても大丈夫か？おいおい、何泣いてんだよ、みちる。泣くなって。バカにするな。私はワノ国の当主だ。儀式に変更はない。貴様は私の駒になってもらう。依存はないさ。お前の盾になれるなら。主、国言です。よし、始めろ。古部、ゆらゆらと古部。おっと、これは。ん？どうしたストーカー？腹でも痛いのか？あなた、本当に魔力ゴミカスなんですね。逆に羨ましい。なんで？
なんで俺今唐突にディスられたの？誰か、ゴーレムを呼びました。なるほど。いやでも、ただの召喚って感じじゃねえんだな。大気に満ちる、この真意を感じ取れないのは、むしろ幸運だったかもしれませんね。真意？真意？異教の私にもわかる。これは間違いない。ウルベ、ゆらゆらとフルベ。神を呼んだバカがいますね。え？あなたにもわかるでしょ？空が怒りに震えている。え？ああ、そっか。だから鳥の声が聞こえないのか。しかり、この怒り、この雷、なかなか荒ぶっていらっしゃる。勝てるのか、神。いいえ、神とはすなわち荒ぶる御霊、人に扱えるものではない。そんな。悲観することはありません。いずれ彼らにもわかるでしょう。身の丈よりも大きな道具だと。フルベ、ゆらゆらとフルベ。フルベ、ゆらゆらとフルベ。かけまくも賢き、イザナギの狼。牛のひむか、立花のおど。淡木原、みそぎ原へ玉石時に。なりませる、三柱の狼たち。我らが願い、申すことを聞こしめせと。かしこみかしこみ、申す。これがワノクラの魔術の集大成。神と人をつなぐ技ですか。下ろしたのはほんの一かけだ。神職といえど人の器には大きすぎる。もって一月。本当に良かったのですか？彼はあなたの古い友人だったはず。あれ、バカな男だ。魔術の血筋に生まれながらそれを操る才もない。俺がお前のこと守ってやるよ。だからよかったんだ。私は正しい。間違っていない。そうだと言えよ、サブロー。ええ、あなたみたいな強い殿方がこのディスコルディアに参加されてたら、私にはとても勝てっこないわ。そう思わない？ジャコちゃん。マスター、それってどういう？相性悪いじゃん。黙りなさい。お姉さんの話は聞くものです。
あら、話のわかる殿方って素敵だわ。いじめたくなっちゃうわね。マスターマスター、今何したの？ねえ、私と取引しない？取引？それは一体どういう？それは、じゃこにゃ、ジンキ。はい。ああ、やられるならお姉さんがいい。何言ってんだクソ坊主。撤退だ。ああ、お姉さん、またねー。マスター、あいつ、マスターのこと。思わせてた方が幸せでしょ？私、男だけど。うわー！あれ？また当たらなかった？ちょこまかと鬱陶しいな。ジャコニャ君だったっけ？この程度の実力で黄金の審判ディスコルディアに参加しているのかい？魔術もろくに使えないインフェリアン風情が、はあ、存在が不快だな。長野、どう思う？特に何も。と、くらえ！君、銃なんて汚らしいものを使うのかい？名門、ワノクラ家筆頭の私に魔術神経の継承すらまともにできない魔術師として認めるのもおこがましいものが、この戦いで私と同列に並ぶなど虫唾が走る。魔術師の風上にも置けないゴミめ。灰になるがいい。くっそー、心底呼びたくねえ。金輪を持って命じる。来い、ヤギ野郎！呼びました？うわあ、このヤギ。すぐそばにいるんだったらさっさと助けろよ。金輪の無駄遣いじゃねえか。3回しかねえんだぞ。ストーカー、山羊系、近隣による命令により、汗さんじました。私の意思ではありませんよ。マスターがマスターなら、ゴーレムもゴーレムだな。くだらないストーカー風情が。バニッシャーを紹介して私に、正面から勝てるとでも？勝てるわけないじゃないですか。私も、こんなゴミカスマスターに召喚されて、迷惑してるんです。魔力の供給がなさすぎて、こんなに痩せちゃいました。それに比べて、ワノクラさんは素晴らしいですね。それだけの魔力量があれば、ゴーレムをもう一体くらい、刺激できるんじゃないですか？僕なんかどうです？お役に立ちますよ。おい、ヤギ野郎。薄汚い悪魔め。ここは私以外が魔術を使えないように、結界が張ってある。近隣の力で結界は越えられたかもしれないが、お前が何もできないことには変わりない。殺せ、長野。よい。うわ、怖い！助けて！なんちゃって。ワノクラさん、これって何か知ってます？せんこう
だーん。ガンメガ卑劣な手段を。バニッシャー殺せ。ストーカーのマスターを殺せ。スタングレネードってご存知ですか？あ、これちょっと威力弱めな特製品なので安心してくださいね。魔術しか知らないお坊ちゃん。お目目が潰れてかわいそう。ずーっとお家の中で王様やっていたら、こんなことにはならなかったのにね。うっそ、金輪まで使ったのに結局逃げるだけで精一杯じゃねえか。バカ野郎！当たり前でしょ。勝てるわけない。あのパニッシャーくんが見逃してくれただけ、ラッキーだと思いましょうよ。俺は弱いんだよ、畜生！知ってますよ。だから面白いんじゃないですか。いよいよ私はダメなようだ。昨日は家のすぐそばで、あのおぞましい獣を見た。異教の神は執念深い。貧気の都市を見た君を、決して逃しはしないだろう。これは、私の責任だ。私は、君の探求心を甘く見ていた。君が異教の神について聞いたとき、私は答えるべきではなかった。いいや、君もあの時も忠告をくれた。それに従わなかったのは、私だ。あるはずだ。聞いてくれ。君は、近いうちに死ぬだろう。考えうる限り、最も残酷に死ぬだろう。神々の呪いとは、どういうものだ。だが、私はそれを、許しはしない。どうやって？私は魔術師だ。君の記憶を、君の魂を、この本に封じよう。君が二度と失われることのないように。俺は君の魂をくれ。アラズラット。君は私の輝きなのだ。友よ。まさかお前が裏切るとはな、パニッシャー。いいえ、裏切ってはいません。ならば、なぜストーカーのマスターをかばう？彼の話を聞いてほしいのです。時間の無駄だ。いいから聞けよ。あんた、七星の幹事者なんだろ？この戦争は何かおかしい。一旦中止した方がいい。殺せ、パニッシャー。おかしいですね。どうかしたのか、油目に。占ってみたのです。脱落したゴーレムについて。ああ、今のところ2機かな。3機います。え？昨日まで2機だったよな。最近どこかで脱落したってことか。いいえ。
我々がこの町に入るよりずっと早く、最初の一機が脱落している。最初の一機。最初に脱落したクラスは、パニッシャー。え？私としたことが、どうやら、まんまと化かされたようですね。おーいパニッシャー何すんだよ。避けた。ゴーレムの一撃を。主、今のでお分かりでしょう。彼はただの人間ではない。私の攻撃が見えている。動体視力の問題ではない。彼が見ているのは少し先の未来だ。天元か。何それ。いや、まあ確かに目はいいけど。ははは、一人だけ気づいてない落差。クソヤギ表出ろ。天元は天性の千里眼。時に未来を見通し、無限の可能性を知る。その彼が言うのであれば、一向の余地があります。だから信じろと。私の全てをかけたこの戦いを中止せよというのか。はい。あるはずだった。貴様、初代の恩を忘れたか。いいえ、ワニグラの子孫。私は彼を忘れたことはない。だからこそ、力ずくでも止めるのです。アルテミス。なるほど。邪神の関係者か。だからあなたは最初からパニッシャーの正体を知っていたのね。有名だからな。死者の書を記したクルエル詩人。異世界の神に触れて生還した人間は多くない。呪いを避けるためとはいえ、よくやったわね。自分の魂を魔術書に閉じ込めるなんて。一つ一つのページの隙間に自我を挟むようなものだ。疑似的な不死、正気の沙汰じゃない。さすがワノクラの使い魔だわ。そういえば彼、本当にパニッシャーなのかしら。おそらくクラスは偽装だろう。本来のあれに剣士としての属性はない。まあ意外と計算高いのね、アブドゥル・アル・ハズラット。ああ、今はむしろこういうべきなのかしら。ネクロノミコン。なんだそれ。世界で最も高名なグリモワール、異界の知識を記した魔術書です。魔術書？なんでそれをパニッシャーが？話している時間が惜しい。走れ、ストーカーのマスター。この奥に禁断の実がある。あんたはどうすんだよ。少ししつけがございますので。あるはずだった。その名で呼ばれるのも久しぶりですね。なぜだ。なぜ私に従わない。あなたは自らの命を顧みないからです。昔から言っているでしょう。それがあなたの悪い癖だと。私の命だとどうでもいい。私は一族の悲願を。どうでもいい。そうか。それは君にとってはどうでもいいものなのか。我が友、偉大なる魔術師ニグラの血を引くそれが。長野のならば君の魂をくれ、ミチル。不要ならば私にくれ。この世のすべての黄金より私には価値のあるものだ。その輝きを損なうならば君自身とて容赦はしない。君は私の輝きなのだ、友よ。パッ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 パラッパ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 ラッパラ
幸せなこと隠し味何にしよう純粋な乙女心甘い恋も絡めなくちゃ切なく忘れてみる理由髪も積み上げたると苦味もチョコレート的魔法をかけた甘い奇跡甘さを抑えてビタとかミルクなしのコーヒーとか甘いだけじゃ大人になれないのそんなの絶対に絶対やだやだやだパッパッパラパッパッパラパッパッパッパラパラパッパねえあげようか甘い輪がほら虜にしてあげるそんな魔法かけるからちょっとだけ待たせてあげるわ我が名は邪神ジャコニャ。聞け。あ、違う。ウェイマスター、ここは一応チンギ打っちゃいましょう。コールお願いします。あ。ちょっと、勉強不足やすぎ。ごめんなさい、もう一回お願いします。少ししつけがございますので。OK です。なんかしつけしてほしいです。なんかよし、しつけられちゃうぞ。たった一口が足りなくて赤いちごみたく意地張って甘いところなんて見せないわ完璧に作るも一人でもパッパッパラパッパッパラパッパッパッパラパラパッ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 パラパッパッパラパッパッパッパラパラパッパッねえ気づいてんでしょ分かってんでしょ隠し味は恋心苦味とか酸味とかそういうのもたまにはいいわ意地張りでわがままなそんな甘い魔法使いつけつけつけ味がつけつけつけぼうやつけつけつけゲリラつけつけつけマジかつけつけつけゲリラだーお前、言ったよな使い魔さえいなきゃいけるって。言った。いけてねえじゃん。あいつ普通に強いじゃん。魔術師なら、なんか弱そうって思うだろ。強いじゃん。ワノ国普通に強いじゃん。嘘。行き止まり。死ぬ信じられん。あいつら本当に殴り込みかけたのか。気道休憩だぞ。気道休憩？古くから続く魔術師の家系だ。それだけ魔術師としての質も高い。大方ゴーレム同士で戦わせておけば、術者はどうにかなると思ったんだろうが。そんなに強いの？俺なら屋敷ごと爆破する。わーお。そこまで？魔術師の闘争ってのはそんなもんだ。ダッチマン、出るぞ。あ、
結局助けるんだ。間抜け2人とはいえ、ここで消えられるのは困る。せいぜい高く貸し付けてやろう。あいあいさー。皆さん、おはようございます。マウルです。今日はですね、実は夜からちょっと大きなコラボに出てきます。はい。でね、その中で実は、歌を歌うことになってるんですよ。いやー、なんか、実はそんなに歌上手なわけじゃないからめっちゃ緊張しちゃって、ちょっとね、今日は昼間練習したりしようかなーって思ってます。はい。というわけで、本日9月3日金曜日夜10時からは、ボイスドラマ企画、ディスコルディア、マウルも出てきます。どうぞ皆さん、お楽しみに。それじゃあまた夜に会いましょう。またねー。はい。それじゃあ、急ですけれども、撮ってみようと思います。いけるかな？音楽はどれでしょう？一人揺れ動く、その顔、嘘なんだわね。いいよ、君が望むなら。こんな感じかな？もっと VK っぽく歌うこともできそうですね。闇より響く金の月。メビウスが今始まった。儚き思いよ投げて。不安怯え迷い記憶溶かす風。影踏む魔術の声。震える手をそっと握る。その単がな姿も、次目覚めた時はどこにもなくて、ディスコリア時の闇まみ、思いを託し、ここで君のため戦う歌、エリスは災いの母、その羽は通り暗く、深く冥界に染まって孤独の時空もしぐれ心地に消えた君の手を取った君の無情が引き剥がした二つの想いディスコディア。はい、こんな感じですかね。ディスコディア時ウェイマスター、ここへちょっと仁義打っちゃいましょう。コールお願いします。ああ、撤退するぞ。ますます激しさを増すディスコルディア。果たして黄金のリンゴを手にするのは誰なのか。ディスコルディアフォービドゥンフルーツ第2期、約束の時は来た。女神の慈悲は全ての希望を焼き尽くす。ご期待ください。